言うの娘さん七五三です七五三です可愛いねとはほら、はい、カメラに向かって決めポーズかわいいありがとうどこで買ったの何食べてるんですか。それ何ですか。大丈夫です。何ですかそれ。うん、くれたの？ありがとうございます。可愛い。可愛い。このやつ、見巻きよっか。ほら、可愛い。見え？おいしい。おいしい。してもらってるんですか。ベルにしてもらってるんですか。何食べてるんですか。え？パイの木でしょ。ハロウィンは何になりましたか。食べ過ぎ。ちょっと一回やめよ。顔がむくんじゃってる時に。あなた今日モデルさんだからね。一回しましょう。どんな。どこのくすみを隠すんだろう、サンサンで。そんなことない。そんなことない。何つけてんですか。何する、うん、するか。するもうずっと伸ばしてるんですけど。そう、もう生まれてから一回も切ったことない。そうなんですか。でも筆を出すよ。筆好きなのよ。ダメだよ、みゆちゃん。筆好きなのよ。すごいじゃん、とは。うわ、かわいい。伸ばした甲斐があるね、ここまで。本当だよ。ありがとう。見て、ママ。みゆちゃん、眉毛整えよ、こうやって。眉毛整え。うん、お化粧もちゃんとして。はい、シュッシュッ。シュッシュッ。やってもらってんですけど。ごめんなさい。ごめんなさい。あら、いいじゃん。ベロス待って。プリンセス、そしたらさ、プリンセスの持ち方教えてあげるね。上手に多分持てると思うんだけど、あと、あー、上手上手。すごーい。かわいいね。じゃあ、プリンセス、どんな匂いがしますか。ちょっと匂い嗅いでみて。する臭い。どんな匂いした。いい匂いした。ほんとに。じゃあ、この中で好きなお花どれですか。どれが一番好きかな。お、いいね。すみません、お花屋さん、それおいくらですか。3円。いいですか。安い。じゃあママにさ、売ってあげようよ。いらっしゃいませって。いいな。何それ、何それ、シャカシャカ。なんか薬を隣撮影してる。ちょっと一緒に行く。まあダメだな、そんな格好大丈夫。おじいなら見えた。うん、まだ寝ないね、絶対。そうだね。不機嫌な斜めだって、みゆちゃん。みゆーって言ってあげな。みゆちゃん、みゆー。こういうお昼ご飯とかもね、持ってこないからね、こういうのね。皆さん、お昼ご飯はちゃんと持参しましょう。私は持ってきていません。天国だね、お菓子もジュースもあってね。ママの膝の上で。ねえ、なんて幸せなのだよ。あんまいっぱい飲んだらお腹痛いかになっちゃう。ブリブリって出てる、ブリブリって。もう終わり、もう帰ろ。ママ帰ろ。ママも帰る。ブーってされたもん。もう悲しい。いやんない。悲しい。いやんない。
冷たいよ。もっとかけて。ママ黄色。日本のプリンセス。日本のプリンセスだよ。あとはいいね。ジャパニーズプリンセス。ジャパニーズプリンセス。あとは日本人だから。隠したい。今日は日本人だからね。あ、何これ？ポチャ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 。なんか発見しました。なんだっけ、紫のジュースももうなくなっちゃったもんね。おお、怖い。ダメ。前ミュージックかと思ったさ。怖い。トちゃん、お尻プリプリしないでください。トちゃん、お目目ピカーわ。せーの、はい、ママのまで。マリンでーす。ハードです。ね、みーちゃん。というわけで、今日はですね、七五三密着をしてもらったんですけど、思った以上にグダグダで本当に大変。結構七五三ってやっぱ姉妹とか兄弟がいるとこんなに大変なんだっていうのが伝わったかな、どうかな。でもちょっと大変すぎるけど、いい思い出ができたので良かったかなと思います。とあちゃんも無事3歳にね、ちごさんできたから、また YouTube 回せたらいいなと思います。ひぼくんも今日はありがとう。それでは、近藤千尋でした。さようなら。